クの力だけじゃこの寒さは耐えらんないよ。それはつまり俺たちが正確この寒波の中心に近づいているということだ。残した遺跡？規則性のある城内の建物とは全く違うな。なんか大きな手のひらみたいじゃない？人質にして脅してきたらどうしよう。必ず助け出すに決まってるでしょ。彼女は仮想部の、いえこの世界の希望なんだから。抵抗するな、ブローニャ。共通の意思を受け入れるのだ。違う、これは私が望んだものじゃない。彼らが約束してくれた未来を見ろ、ブローニャ。貧困、寒さ、苦しみのない世界、囚人のように生きることのない世界、私たちが永遠に守り続けることができる世界。700年間、私たちは絶えず挑み、絶えず抗った。人間性という光が私たちを復興に導くと考えていた。だがその結果はどうだ。私たちは大敗を喫した。なぜ私たちは圧倒的な力を前にした時、その言葉に耳を傾けるよりも先に抵抗し耳を塞ぐことを選ぶのか。それこそが人間性の奥底に潜む消せない愚かさ、そして臆病さなのだ。それらを放棄し、貴様を縛る鎖を解いてやろう。性格は人類を進化させ、かの方は洗脳は。そこまでよ、魔女ゼーレン。やはり来たか。あの凄まじい吹雪で貴様らを葬れたと思ったのだが。甘いわね。あんたを倒すまで私たちは倒れたりしないわ。ブローニャ、あんたたちの間に何があったのかわからない。今説明されても多分難しい内容は理解できない。それでもはっきりしていることが2つあるわ。1つ目、こいつらは性格というものを封印するためにわざわざここまで来てる。2つ目、私が言ったことを覚えてる？あんたに何かあったら私が必ず助けに行くって。そういうことだから。分かったかしら。たとえあんたがそこにいる女に洗脳されて私たちの約束をきれいさっぱり忘れてたとしても、私はあんたをぶん殴ってでも連れて帰るわ。ゼーレン、それにみんな。もうよいか。貴様らには十分な時間を与えた。別れの時間をな。貴様をここに連れてきたのにはもう一つ理由がある。それを教える時だ、ブローニャ。私は貴様の選択を見届けたい。私は全ての真実を貴様に告げた。
性格との取引も私たちのかけた願いについても、私たちの間にもう秘密はない。何年も前、初めて性格の声が耳に届いた時、私は歴代の守護者たちと同じように目を閉じて耳を塞いだ。あの時の私は今の貴様と同じだ。苦しみながら喧騒者の言う尊厳を守っていた。私の信念は揺るぎないものだった。しかしある日、突然現れた変数によって全てが崩れ、私の前にもう一つの選択肢が現れたのだ。それは古い秩序を覆し、新たな世界を迎え入れるということ。そしてそれはおぼろげでますます遠ざかる孫悟よりもずっと現実的なものだった。私はずっとこれらをどのようにして貴様に伝えるか悩んでいた。約束された明日はいつか必ず訪れる。もし貴様が私のそばで共に新しい世界を見守ることができないのなら、私は苦痛に苛まれるだろう。ブローニャ、決して消えない苦痛にな。貴様らには感謝すべきかもしれないな、よそ者。貴様らという圧力によって、私はやっと自分の最後の弱点に向き合えた。ブローニャ、子供の頃から私の意志に従えと強制したことはない。いずれにせよ、貴様には常に選択肢がある。これは昔も今も変わらない。選ぶがいい、娘よ。カカリア様、私を育ててくださったこと、そして選択の権利を与えてくださったことに感謝しています。でもごめんなさい、お母様。今この時はあなたのそばに立つことはできません。人間性の奥底にあるのは愚かさと臆病さであり、絶望的な状況は人間の心の闇を反映している。それはあなたの言う通りかもしれません。でも絶望的な状況の中で生きるために懸命に戦っている人たちをあなたは見ていない。私は彼らの中に光を見た。キンクの前線で、下層部で、あなたが見ようとしなかった隅っこで。私たちの祖先はこの町を自らの手で築き上げ、吹雪の中で文明を守るために戦ってきたのです。たとえ世界が崩壊する定めにあったとしても、その道は人間の手で切り開かれるべきものです。運命はこの災いの種に委ねるものじゃない。私たちは普通の人間から選ばれた守護者です、お母様。そして守護者の職務は、人々が築き上げた世界を尊護すること。私たちは神でもなければ審判者でもありません。あなたは人間性を踏みにじり、同時に審判者と神を演じようとしている。こんなこと私は許しません。そうか、それが貴様の選択か。よくわかった、ブローニャ。残念だ、貴様がこの美しい世界を見られないことは実に残念だ。思想の束縛を解くことはできなかったのだな。知っていたか、本来貴様は新世界の母となるはずだったのだ。地面が揺れてる。何が起こってるの。まずい。この都市ベロブルグの運命はすでに定まっている。それは私たちの手の中で展開されるのだ。そして貴様らは新世界の礎となるがいい。
古いものを壊さずして新たなものは作れない。大守護者として起動を命じる。動物エンジン。これは幻想者の古代ロボット。みんな気をつけて。に用意したのよ。もちろん誰でも構わないわ。逃がさないわ。継承よ。もっと叫びなさい。この機会を逃さないで。やっ、逃がさないわ。エンジンよ、奴らを潰せ。絶対にあれを止めるわよ。お注射の時間よ。重傷ね。間に合ったよね。ほんの気持ちよ。気にしないで。すっきりした。己を解き放つ準備はいい。反抗も陽動も霊落も全部逃がさないわ。私のリズムに乗れ。即戦即決で行こう。くらえ。いや、逃がさないわ。山々を削れ。今日ね。こんな巨大ロボットどうすれば倒せるの。手の施しようがないわね。薬を飲みましょう。助かった。ハイになれ。始めようか。やっ、戦闘は精巧なデザインなの。順番にね。言うことを聞かない。命の重みを味わいなさい。時の底まで。大したことないね。この曲をあなたに。もっと叫びなさい。
聞こえるか。力が湧き立っている。歌っているのだ。性格が約束した未来こそがこの世界の唯一の希望。700年前、それは反物質レギオンを駆逐した。そして今日、再び貴様らの存在を抹消する。警戒して。ルールは破るためにある。一撃で沈める。警戒して。即戦即決で行こう。ルールは破るためにある。軟弱で愚かな人間どもね、どうやら身の程というものを知らないらしい。私が絶望を教えてやろう。ここは宇宙。私はカカリアと戦っていたはず。どうしてここに。前回ここに来た時、ナヌークは私をちらっと見てた。まさか。商業区が陥落しました。住民の避難は完了していますが、シルバーミーン26名が犠牲に。続けろ、ジェパード。私にはわからないのです。犠牲になった兵士たちが本当に死んでしまったのか。ボロボロになった彼らが劣化の中でさまよっているところをこの目で見ました。あの中での出来事は世の摂理から逸脱している。狂っていると言っても過言ではありません。大守護者様、恐れながら申し上げます。現在の状況が続けば。分かっている、ジェパード。もうよい、下がれ。ためらってるの、カカリア。あんたもずっと待ち望んでたんでしょ。この檻を出て自分の目で街を見てみなよ。これ以上私たちに失うものはある。先人たちの努力が、彼らが終えられなかった研究がついに実を結ぶんだよ。私に正体を一つ任せてほしい。きっと性格を見つけてここを救う方法を。冷静になれ、セーバル。冷静？何を言って。シルバーメイン、ミス・ランドゥーを連れて行け。彼女は疲れているようだ。彼女の研究室を差し押さえ、全ての研究員を拘留するように。彼らが行っているのは違法な研究だ。どうして。いつからそんなに冷たくなったわけ。セーバル・ランドゥ、貴様はかつて私の最も大切な友人だった。しかし約束した新しい世界に彼女
こちらに押し寄せてきます。ここは、ここは危険すぎます。愚かで卑しい。はい、何かおっしゃいましたか。誰にも理解できない。私以外誰にも。彼らには目があり耳もあるというのに、見えない、聞こえない。愚かな意志を糧とし、彼らの愚行と恐怖を許すのだ。お母様、やはり私には理解できません。熱海の侵食はすでに下層部まで広がっています。シルバーメインを撤退させてしまったら、下に残った人々はどうやって身を守ればよいのですか。彼らの安全は自動騎兵が守るだろう。最も重要な防衛線はここだ。上層部が陥落すれば地下も瞬く間に滅びる。地上の防衛線は絶対に守り抜かなければならない。これが選択だ、ブローニャ。リーダーとして貴様は選択する勇気を持たなければならない。貴様と私、私たちにはさらに重要な使命がある。いつの日か貴様も選択を迫られることになるだろう。さらに重要な使命。今はまだ早い、ブローニャ。まだ早すぎるのだ。その時が来ればおのずとわかる。都市が泣いている。孫悟の力が消えている。最後の最後に私たちは性格の意志に抗いきれなかった。そうだ。だが私たちに彼女を責める権利はない。この700年間熱海は刻々と広がり続けてきた。私たちが後継者に残したものは信念でも富でもなく、果てしない絶望だけだ。損をすると誓った故郷が目の前で少しずつ消えていく。それは拷問以外の何者でもない。それに加えて、あの振り払うことのできない人の心を惑わすささやき。どんなに強い意志を持っていても揺らぐことは避けられない。遅かれ早かれこの日はやってきたのだろう。アイオーンのカゴは私たちから離れる運命にあったのだ。あなたは一回の価格に過ぎないというのに、かたくなに世界の運命を背負おうとする。それもいい。これ以上私たちに失うものなどあるだろうか。試してはならないことなどあるだろうか。琥珀の輝きに触れるがいい、開拓者。あなたの中にある孫悟の意志が、
下のアイオーンの目に留まるほどのものかどうか確かめよう。はいい？反抗も平等も霊落も全部盛り上がってるじゃん。私のリズムに乗れ。戦闘は精巧なデザインなの。まだ分かってないのね。人間は星空を掌握する欲望を隠さない。もちろん私もよ。お注射の時間よ。薬を飲みましょう。助かった。ありがとう。うまい。大地を割れ。この曲をあなたに。もっと叫びなさい。ちゃんと直さないと。眠るといいわ。希望を奪わせない。大したことないね。聞かないのは悪い。命の重みを味わいなさい。平気よ。盛り上がってるじゃん。もっと叫びなさい。ちゃんと直さないと。平気よ。性格が全てを
お注射の時間よ。ダンス、戦闘準備。弱き者のために。虫けらが、旧世界が崩れる。戦闘は精巧なデザインなの。まだ分かってないのね。人間は星空を掌握する欲望を隠さない。もちろん私もね。言うことを聞かないのは悪い子よ。重傷ね。私のリズムに乗れ。逃がさないわ。過去を飲み込め。私が守る。難攻不落。槍先に火を。炎の槍を断ち切れ。命の重みを味わいなさい。もっと叫びなさい。己を解き放つ準備はいい？反抗も陽動も霊絡も全部。性格の力は私と共にある。貴様ら旧世界の崩壊を前にどうしているだけに過ぎない。偉大なる新世界を築く。戦闘は精巧なデザインなの。順番にね。ダンス、戦闘準備。間に合ったよね。ほんの気持ちよ。気にしないで。キリした。私が守る。大地を食われ。この曲はあなたに。私のリズムに乗れ。お注射の時間よ。痛くないでしょ。ちゃんと直せました。この手で偉大なる新世界を築く。継承よ。平気よ。まだ分かってないのね。人間は星空を掌握する欲望を隠さない。もちろん私もね。盛り上がってるじゃん。もっと叫びなさい。逃がさないわ。手の施しようがないのね。己を解き放つ準備はいい？反抗も陽動も霊絡も全部。言うことを聞かないのは悪い子よ。重傷ね。注射の時間よ。眠るといいわ。騙されたのか。正確は未来を約束した。そしていずれ全てを飲み込む。やめて。
夢から覚めることはできましたか。今回の開拓本当に大変だったけど、タンコ、それにあんた、うちら見事にやり遂げだね。あ、でも性格はどうしたらいいのかな。今までは全部ヨウおじちゃんが処理してたけど。姫子さんとベルトさんには連絡を入れてある。この性格は二人が封印してくれるそうだ。さすが、これでこの世界の危機は去ったってことだよね。風雪激しく、止まるはガタシ。性格が封印されれば寒波は徐々に収まっていくだろう。だがこの世界の劣化は急激に広がることもなければ、忽然と消えることもない。ヤリイロ6は確かに再生の可能性を得たが、それには時間が必要だ。ここから先は彼らの努力次第だろうな。みんなありがとう。一人くらい楽観的な人がいないと。それに私たちは一番の困難を乗り越えた。やるべきことはたくさんある。あの造物エンジンによる騒動にはきっと市民たちも気づいたはず。多くの疑惑を晴らす必要があるし、公表すべき真実もある。ただどうすればみんなに受け入れてもらえるのかわからない。そんなことが本当に可能なの？お母様の真の目的を人々に告げ、700年も続いていた嘘を明らかにする。ダメ、それは絶対にダメよ。ゼーレ、私どう説明したらいいかわからないけど、他に方法はないと思うの。仮想部で私たちは毎日ある言葉を子供たちに言い聞かせてた。明日はきっと良くなるってね。そうすればたとえ嘘だと分かっていても希望を抱いて眠ることができるから。もしここで起きたことが知れ渡ったらどうなるか想像できるでしょ。人々は間違いなく絶望してしまう。守護者さえ信用できなくなったら、私だったら何を信じればいいのか、何が信じられるのかわからなくなるわ。お母様はベロブルグを損護するために犠牲になった。え？天外から降り立った来訪者から彼女は性格の秘密を知らされた。そして彼女は初代大守護者であるアリサ・ランドが性格を破壊できなかったことも知っていた。それでも彼女は人間の想像をはるかに超えた力に挑むことを決意した。そうして大守護者カカリアは自らを犠牲にしてベロブルグを危機から救った。今からこれが真実になる。あなたたちはどう思う？それならまだ孫悟の希望はあるわね。合理的だな。少なくとも嘘だと反証するのは極めて困難だ。どうして嘘をつかなきゃいけないの？よくわかんないからパス。うちはやっぱり本当のことを言う方が好きだもん。でもみんなの言うこともちょっとは理解できるよ。ごめんなさい。必ず埋め合わせをする方法を考えるから。多くの人にとってお母様は優秀な守護者だった。真実を残したいのなら過ちも狂気も邪悪も夢も全て私の記憶の中に留めて私が背負えばいい。大守護者の責務を受け継ぐ以上
私は甘い幻想を捨て去る必要がある。ごめんなさい、ツエレ。あなたにはこの秘密を私と一緒に守り続けてほしい。私たちの命が尽きるまでずっと。もちろん、どうすればいいか分かってるわ。ありがとう。それじゃあ、前に約束した通り上下をつなぐ橋を架けるために動きましょう。ゼレ、あなたは性格が封印されたことを仮想部のみんなに知らせてくれる？もうすぐ封鎖は終わると、自由に呼吸できるようになると伝えてほしいの。ええ、私に任せておいて。きっとあなたも首を長くして待ってるはずよ。あなたが取り継いでくれるなら私も安心して行政区に戻れる。ジェパード受衛官とセーバルさんに伝えないと。ちょっと大丈夫？どうしたの、ブローニャ。どこか具合が悪いの？私は大丈夫。早く動かないと。でもすごく苦しそうだよ。どうしよう。あんた何か考えはない？わかった。忘れるところだったけど、あんたたちまだ指名手配されてるんだったわね。私は仮想部の人間だけど、あんたたちほど目立たないでしょうし。それじゃナタへの報告はあんたたちに任せるわ。ブローニャのため、ううん、ベロブルグのためにあんたたちも秘密を守るのよ。ねえ、さっき急にかっこいい武器を持って戦場に現れたけど、一体何があったのかちゃんとうちらに説明してくれない？真面目に答えて。うちらは本気で気になってるんだから。彼女自身よく分かっていないのだろう。今回が初めてじゃない。宇宙ステーションで終末獣と対峙した時も同じようなことが起きていた。ナヌークに一別されたことは覚えているか？今まで性格は壊滅と関係があると考えていた。どうやらそんなに単純な話ではないようだ。一度ベルトさんに相談しなければ結論は出せない。まずは今やるべきことを終わらせよう。姫子さんとベルトさんが性格を処理している時に邪魔をするのは避けたい。この件について話すのは列車に戻ってからだ。うん、そうだね。一度やると決めたことは最後までやり通さないと。早くナターシャを探しに行こう。